さあ始まりました、セフィラ VS 聖眼守護竜です。聖眼守護竜、相変わらず節操なく聖眼守護竜に魂を売っていく男。さあテラフォーマーズ発動、デッキからフィールドマジックカードを手札に加えます。加えるのが竜の警告、竜の警告を手札に加え、セフィラの場合ですと墓地に置くのはデストルドとかですかね。あとはまあダークブルムとか、さ、手札を1枚捨てて、デッキからドラゴン族モンスターを持ちます。ダークブルムを捨てて、ということは、まあ、ドラゴン族ですから、なんでしょうね。まあまあ、デストルドがほとんどですかね。さあさあ、何を送るのかだ。ん？おや？うん、いや、送るのがないかな。あー、これはデストルド引いてるパターンですね。デストルド引いちゃってるパターンですね。デストルド、あー、ダグルの通常召喚。はい。で、デッキからカードサーチ。覇王門ゼロをサーチですかね、これは。まさかこれが制限カードになるって誰も思わなかったんじゃないですかね。なんでこれが制限なんだよってみんな驚くと思うんだけどな。一応1800というドラゴン族っていうのがでかかったかもしれないですね。竜の警告で落とせるっていうのがあるから、でデストルドとか、あとはエクリプスワイバーンとか、汎用性のあるドラゴン族モンスターが結構増えてきたっていうのがあるかもしれないな。で竜の警告が強くなってきたイコール墓地に落としやすいこのカードもまあ需要が上がってきたと。さあセフィラの あれはまあとりあえずセフィラカードサーチ、名前がちょっとわからん。まあ、だけどセフィラ関連ってイラストはほんま綺麗だと思うんですよ。本当にイラスト綺麗、あのマジックカードが特に綺麗だと思う、色合いもね。でデッキから、 あれはセフィラ確かチューナーとして扱うみたいな感じのカードだったっけ。ん、いや違う、セフィラカードですからマジックトラップでもいいんでしたっけ。お、セフィラの新宅、はいはいはい、フィールドマジックカード。めっちゃ来るな、またサーチするのに。竜の警告貼った意味、竜の警告貼った意味ない。竜の警告貼った意味、確実にないじゃないか、竜の警告貼った意味が。さあグラマトンを手札に加えます。そしてグラマトンを発動かな。でグラマトンを発動、デッキからこっちに、エクストラデッキに送りますね。でスケールを合わせます。そしてペンディラムかな。でペンディラム召喚。ニラの召喚でカードをデッキからサーチ。そこはエフェクトベーラー、エフェクトベーラー。そして2体でリンク召喚、メタルのやつエレクトラムですかね。まあ、一応ダークブルムがね、なんか許されたというか、作られた理由としては、まあ、これどうせペンディラムやから墓地いかんから、墓地 SS 効果とかつけてても、そんな使われへんやろ的な感じで作られたと思うんですよね。実際はめちゃくちゃ役に立つというより、メリットカードしか絡めてないのが嫌ですよね。やっぱ制限はかないと無理ですよ。この効果を使ったターン P 以外は SS できないみたいなね。さあエレクトラムでデッキからエクストラデッキに送ります。何を迷ってるんだ。何を迷ってるんですか。だから先ほどもダークブルームで言いましたけど、エレクトラムもそうなんですよ、メリットしか書いてないでしょ。
で、どこかしらの制限ないとやっぱ意味ないんですって、この手の類のカードって。だから制限カードになって結局迷惑をかかってしまうことになるんだよな。程よい効果だったら絶対にね、3枚詰めて強いっていうカードになると思うんですけど。さあ、エレクトラムの効果、破壊、青もゼロを破壊して回収し、ワンドロー。ん？通常召喚？で、デストロ同好。いや、通常召喚はダークブルームで行ったから。ペンデュラム召喚ならできるか。いや、ペンデュラム召喚もしてますから。ですね。無理無理無理ですね。ダークブルームが、それやるんだったらダークブルームがいる状況でやるべきですね。俺、これはエレクトラムだけで終わるぞ。カウンタートラップサーチできてないし、ベラで。さあ、ターンエンド。お、これは返せるんじゃないか。サイマネットマイニング発動。テンペストを捨ててデッキからサーチ。デッキからドラゴネットを出るのはいかがでしょうか。効果。墓の示しや。おっと、サレンダー、サレンダー。ここでサレンダー、いや、サレンダー認めない。サレンダー認めないんで。いや、サレンダー認めないんで。鬼畜だ。デッキからギャラクシーサーペントを毒召喚し、イブを毒召喚。サレンダー認めないんで、ちょっとやめてもらっていいっすか。出た。今、流行りの戦法ですね。そして生物の守護竜を手札に加え、効果と、デッキからハリバイバーを蘇生してハリバイバーを毒召喚。さあ、出るぞ。回したいだけの、蹂躙タイム。デッキから、そして生物と、伝説の白石を特殊召喚ですね。イブの効果ですね。さあ、一体を墓地に送り、エルピーを特殊召喚。そしてもう一体を墓地に送ってピースティーですが、その前に、ブルーアイズホワイトドラゴンを手札に加えます。さあ、墓地に送ってピースティーを特殊召喚。そしてエピ効果。デッキからモンスターを特殊召喚。まあ、テンペストは墓地に落ちてるんで、このパターンだとデストルドが何かでいいですかね。まあ、ブルーアイズもいいですけど。さあ、デストルドを特殊召喚。ここ3体でリンク召喚。リンクは4。スカルデッド。で、スカルデッドの効果で手札のブルーアイズホワイトドラゴンを特殊召喚。そして、ピスティかな。ピスティの効果による伝説の白石を特殊召喚。そして、スカルデッドと伝説の白石でリンク召喚。ドラゴン族が2体。よってここ出てくるのがアガビン。で、伝説の白石の効果によりデッキからブルーアイズホワイトドラゴンを手札に加えます。そしてアガフィンの効果、レダメなしでもいけるんですよ。アガフィンの効果によりエクストラデッキから、レッドデモアビスを特殊召喚。まあ高校なんでバレルソードでもいいですけどね。さあ2体でリンク召喚。リンクは2。ドラグニティロムルスで効果、リンク召喚の成功時にデッキから竜の警告を引っ張ってくること、もしくはドラグニティマジックトラップですね。で、竜の警告発動、手札を1枚、ブルーアイズホワイトドラゴンを捨て、ドラゴン族モンスターを墓地に送ります。墓地に送るカードは、エクリプスワイバーン。で、エクリプスワイバーンの効果によりゲーム中に、あ、すいません、裏側ですが、あれプロキシーで、終焉竜カオスエンペラーです。申し訳ない。ネットで買ってます。まだ届いてないです。はい。本当ですよ。さあ、墓地のエクリプスワイバーンと伝説の白石を除外して、テンペスト特殊召喚。で、テンペストが特殊召喚された時に、エクリプトアイフが除外されたので、カオスエンペラーを回収。で、カオスエンペラーの効果、ライフを1000支払うことにより、除外されている光属性モンスターを手札に加えます。伝説の白石。そして、墓地の光属性、闇属性を除外して、カオスエンペラーの効果。エフェクトベーラーとドラコネットを除外ですね。特殊召喚。そして、ロムルスの効果。手札からドラゴン族モンスターを特殊召喚します。そして、2体で、リンク召喚、ドラゴン族を2体。はい。神竜、聖国院。そして、テンペストと伝説を白石で、リンク召喚、サベージドラゴン。サベージドラゴンの効果で、スカルデッド装備。マーカー4つ。そして、墓地の、
聖杯の効果によりブルーアイズホワイトドラゴンを特殊召喚し2体でエクシーズタイタニックギャラクシー、そしてターンエンドメタルフォーズいたはずなのに意味なかった。鬼畜、はい、お疲れ様でした